嘘。この子さ、せやさんタオル持ってきて。タオル持ってきてないよ。乾かしてまあ。足りる。これしっかり。せやちゃんってさ、散歩行っても何もしないやん。しないですね。せやちゃん散歩してくれるといいんだけどね、あんた。中でいってましたね。うわ、ひどいな。ひどいな、ちょっと。はい。ちょっと失礼しますよ。はい、そうです。はい、だいぶベタベタでした。外行くともう気になって気になって周りが。最近に声かけておいて。はい。
はい、オッケー。なだらか。